ディズニーアニメーション映画モアナと伝説の海に12月6日公開に登場する新キャラクターの日本版声優として尾関裕太、鬼役、鈴木亮、ロト役、山地和弘、ケイ役、ソニン、マタンギ役の参加が発表された。合わせてヤビクともな、モアナ役、尾上松也、マウイ役ら日本版声優陣が本作のオープニングを飾る新しい楽曲「帰ってきた本当の私に」を歌う特別映像とキャラクターポスターも解禁となった。2016年に公開された原作モアナと伝説の海は昨年配信サービスにおいて映画史上世界ナンバーワンの視聴数を突破し、世界で最も見られた映画に。その続編となる本作は前作の壮大な冒険から3年少し大人へと成長したモアナが美しい海とこの世界に危機が訪れていることを知り再び冒険に出る物語。